いたってもうすごいですね。1年1周年おめでとう。 Happy first anniversary。 これからもよろしく。うちの母親が何かを1年続けることができたのはすごいことだと思います。今は奥さんの家族の愛にキエブに来てます。ニューヨークより100倍マシです。ニューヨークはもう本当に汚くて臭くてもう正面だらけで最悪です。ハッピーアニバーサリー。ハッピーアニバーサリー。ハッピーアニバーサリー。ガルミカタガタールミカナワンカットオブダカクテル。Hello, I'm Rumi and this is my cat Bridget. Today, I'm gonna make Sex on the Beach. 今日は Sex on the Beach を作ります。ところで、4月20日は、私のチャンネルの1周年記念日です。もう本当にやっと1年経ったというか、もう1年。そんな感じですけども、そうですね、最初はダサかったですよね。April 20th is my YouTube channel's 1 year anniversary. じゃあまた日本語で。最初は、ブランデーアレキサンダーを作ったんですけども、本当に、シャツのトップスの下にジャージを履いたまんまで撮りました。ちょっと椅子に座ると低くなりすぎるので立って、で立つと高すぎるので足を開いて高さを調節したんですね。そして、うちのカメラマンが、下半身は映らないから大丈夫だよと言ったので、私思い切り足を開いて踏ん張りながらカクテルを作りました。そして撮り終えると全部映ってました。ジャージも見えたし、足を開いて思い切り踏ん張ってるのも映ってます。お時間あったら、見て笑ってくださいね。それから、ワンカットオブザカクテルというタイトル。皆さんは意味は、大体ご存知だと思いますけども、大ヒットした映画、カメラを止めるらの英語タイトル、ワンカットオブザデッドから撮ってます。カクテルを作ってる時は、作り終わるまでは何があってもカメラは止めない。失敗しようとどうしようと非常にもカメラは止めてくれません。そしてだから結構いろいろ事件っていうかいろいろありましたよね。本当に。はい。そして、そうですね。それで今日はなんでセックスオンザビーチを作るかというと、この1年間で一番視聴者数が多かったの、ちょっとズバ抜けて多かったのがこのカクテルです。やっぱりネーミングなのかしらね。じゃあ、作りますね。はい、ブルジョン、ブルジョン、はい。また後でね、ブジッとまた後から出ますので、最後まで見てくださいね。はい、ブルジョン、ありがとう、ご苦労様。はい。では、作ります。これはとっても簡単なカクテルです。材料は、ウォッカと、ピーチツリー、ピーチシナップスとかそういうリキュールですね、ピーチの。それから、オレンジジュースと、クランベリージュースです。じゃあグラスに氷を入れます。美味しい。落とさないで入れました。とそれでウォッカを1オンス。1オンスは30ミリリットルです。それからピーチトリーを2分の1オンス。そしてオレンジジュースとクランベリージュース半々でグラスの上の方まで満たします。氷もちょっと入れた方がいいかな。測らなくても一緒に入れれば大体同じになりますから、アバウトでいいんですよね。こんな感じです。でステアしてオレンジを飾ります。はい、できました。
Cheers! Happy 1 year anniversary! やん。そうですね。この1年間で Sex on the Beach が視聴者数が一番多かったんですけども、2番目はシンガポールスリング。この時にブリジット、ハリウッド版リングのサマラ、日本でいうサナコの役でムービークリップに出てます。まだ見ていらっしゃらない方はお時間あったら見てくださいね。それから3番目が一番最初のブランデー・アレキサンダー。4番目がピナコラーダで、5番が、トム・コリンズですね。まあ、これからまたこの後の4つはまた時々作っていこうかなと思っています。時々っていうか、この後一つずつ作っていこうかなとか、まあいろいろ考えてますけども。はい。それで、セックス・オン・ザ・ビーチなんですけども、本当にちょっとすごいネーミングだと思うんですけど、私がアメリカのバーテンダースクールで学んでた時は、教科書にもっとすごい名前のカクテル3つありましたね。これは私ちょっと YouTube の私のチャンネルでは紹介できないような名前なんですよ。でも先生や生徒真面目な顔で、その名前言ってましたけどね。はい。それでは、そうですね。夕日が沈む素敵な海辺で大好きな人と、セックスオンザビーチ飲んだら素敵じゃないですか。じゃあ、それからこの次回はもしかしたらカクテルじゃなくて、私とお友達のちょっと楽しいガールズトーク、女子会トークのような動画をお送りするかもしれませんよ。はい、それでは、チアスアゲーン。いや、忘れちゃった。Please subscribe, like, and leave a comment. チャンネル登録といいね、それからコメントお願いしますね。